ベイビー途方に暮れてるのさ、おいら途方に暮れてるのさ、ベイビー途方に暮れてるのさ。はい、ダボさんです。今回の動画は白の世界です。どうぞお楽しみください。はい、今日は12月24日私の休みの日です。雪がこのように降ってますが、これは、多分犬かな、犬かタヌキか狐の足跡ですね。よいしょ、上がれない。よいしょ、ほっほっ。まあ、北上川を境にして全然遊戯の量が違います。私の住んでいるところはもう60センチ以上ですが、ここはまあ暖かったせいもあるんですけど、全然長靴でも余裕で歩ける深さです。心配して来てみましたが、全然心配するような状態じゃなかったです。よいしょ、あこうさぎかな、あうさぎじゃねえ、鳥かな、鳥だな多分。これはキジが山鳥だと思います。よし、よし、あキジだな、キジですね。よし、はい、よし、なんだ、ああ鳥ですね、キジの足跡だと思うんだけど、こうついてますね、ずっとついてますね。ああキジと、ああそっか、あれだな、キジとタヌキなのかな、タヌキなのかな。足跡は2日ぐらい前か昨日の足跡だと思います。ずっと上の方に行ってるっていうことは多分タヌキだと思います。はい、こっちは多分キジですね。あるかな。はい、それで謎のうちに来た木がこれですね。そんで、まあ、9月10月に入ってから約1メーターぐらいに来た木がこうありますが、1,2,3,4,5かな、6個。まあこんなに年越し前に雪降るのは珍しいんですけども、
あれですね、まあ異常気象なのが本来の姿に戻ったのが、私小さい頃はこんなのザラだったんですけど、よいしょ、なんだ何があるの、なんだ何の足跡だ、雪が落ちただけか、あだ何がのおしっこがあります、なんだろう、なんだおしっこはあるが足跡がいて、なんだろう、足跡がない、なんだろう、木に登る、木に登る、登った後ねえな、いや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 、ここが、ないぞ、何かのおしっこがありましたが、ああ柿も落ちてるから柿ではねえんだな、柿食べに来たのかな、もうなくなってるの、これ柿の木です、柿の木とくるみの木が合体してますね、よいしょ、それでこの間 DIY、 あー潰れてる、あーやっぱりこうなるか、あー参りましたね、こうならないために棚を作ろうと思ったんですが、すっかり潰れてます、いや参ったな、参りました、あらまあ、いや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 、あー潰れてるか、あとりあえずとりあえず柵は、やられてる、あらまあ、あんで結構降ったんだな、溶けたのか、でもな、うちの方はこんなに、あらまあ、こんな斜めになるんだ、いやー参りましたな、こうならないようにやるつもりが1年遅かったですな、 YouTube を早く始めてればこんなことにはならなかったんですが、こうならないために柵を立てたかったんですが、こっちはもうダメですな、湯気下ろししても、あー下がってるな、やっぱり重みでかなりこっち下がってますね、いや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 参ったな、あらーこりゃ全滅、あー桑の木折れてるわ、あらま、いやー桑の木と、あら霧の木が折れてますなー参ったな、あこの辺はなぜか特別に雪が深いです、まあ40センチぐらいありますね、いやー参ったな、いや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 、なんでここだけ雪が多かったんだべな、いやー、枝が折れてます、はい、見えますかね、私の目にはさっぱり見えません、マクマクさんにやられて
スマホの画面は全然真っ黒でわかんないです。うわー、いやー、こいつがクワヌギですね。はい、折れてます。ぐんやり曲がってます。あら、参ったなあ。この猿なしの木を助けようと思ってたんですが、助けられなかったですね。うわあ、いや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 、うわあ、切り抜きどこから折れたんだ。枝だけ折れたのかな。うわあ、最悪ですねあー、参ったなー。いやー、これじゃやる意味がないというか、いやー、思いっきり斜めになっちゃいました。はい、ここは特別深いですね。はい、キジの足跡で見えますかね。よし、ウサギの足跡、あ、カード持ってきたんですが、ウサギの足跡はないです。はい、よいしょよいしょ。はい、これ多分キジです。あ、これ多分羽が降りたところですね。羽の跡ですね。あ、これもそうだな、キジだな。キジです、キジです。うわぁ、ひでえもんだ。いや、がっかりです、がっかりです。よし、はい、これぐらいですね。これぐらいです。40センチはあるかな。でもまあこれぐらいで、あ、一回に振ったからな、がっかりだな。はい、雪下ろして帰ります。